久しぶりにのびちゃん、私の机のとこに来ました。今日は結構あったかくてですね、見てください、この電気ストーブつけてません。いつもは私の部屋寒いんですけど、こう気温見てください。これ部屋の中20度超えてますね。私の部屋はこの電気ストーブ以外暖房がないんで、だから実質部屋が気温が今日は高かったと、20度ぐらいあると。今まではですね、だいたい10度ぐらいしかないですから、倍ぐらいはあるって感じですね。昨日の今日は、昨日は寒かったんだよな、風が冷たくて雨も降ってたしね、いきなり気温が倍になっちゃった。のびちゃん、何俺のこんな膝の上に乗ってきて、この狭い、ん、のびちゃんどうしちゃったの。のびちゃん甘えん坊だよね、ほんとに。のびのび太くんは、ん、どうだ、肉球はもう痛くなくなってきた。のびちゃんの痛みはないのかもしれないけど、まだかなりかさぶた状態になって残ってるんで、しばらくかさぶたが取れるまでは時間かかるかもしれない。傷は深かったな、思った以上にね。肉球がこたたれたのは2月の5日だったんで、もうだいぶ経つよな。今日何日だ。今日は2月の20日ですね、水曜日。今夜の9時15分ですけれども、今日はそらくんがバイトが休みなんで、久しぶりに早い夕食を取りました。まあ早いっつってもですね、7時過ぎなんですけれども、いつもはそらくんがバイトから9時半ぐらいに帰るんで、それからご飯になるから、もうご飯食べたらですね10時過ぎちゃいますね。そのぐらいの時間帯なんで、ね、のびちゃん、はあ、でも天気の方もですね、最近雨が多くなってきて、春が近づいてる証拠ですね。春雨、冬から春へね。もうだってあと2週間もしたら、10日もしたら3月でしょ。3月ったらもう 春だよなね。えのびちゃん、君も春になったら何すんのって春は恋の季節って言われてるけど、猫ちゃんにとって、恋もクソもないよな、君はな。家の中にずっといるしかないし、虚勢されちゃってるし、かわいそうにな、本当に。まあしょうがないけどね。お、なんか来たな。ということで、今日はのびちゃんが久しぶりに私の机の上に上がってきたという動画でした。のびちゃん最後こっち向いてね、こういう顔してます。のびちゃん。